くしゃみって丸々したらダメ。実は、くしゃみを無理に止めると、耳や喉に強い圧力がかかる。最悪の場合、鼓膜が傷ついたり、血管にダメージがいくこともある。くしゃみって、体が異物を外に出すための大事な反応。だから、無理に止めるんじゃなくて、ちゃんと出した方がいい。ちなみに、くしゃみのスピード、時速160キロ以上らしい。新幹線並みってわら、やばくない？なんとくしたら、グッドボタン、コメント待ってるね。